ブルベル人の駒澤です。本日もオンラインストアに掲載する商品をご紹介いたします。お問い合わせとご購入はベルベル人のウェブストアにお願いいたします。これから紹介する商品が1月の13日夜21時に掲載する商品です。詳しくは概要欄に書いておきますのでご確認ください。では T シャツから紹介させていただきます。まずはじめにスターウォーズですね。こちらスターウォーズのタグがつきます。サイズ表記はちょっとかすれちゃってて読めなくなっちゃってますが、実寸で L から XL くらいは全然ありそうですね。でこちらエピソード4、5、6ですかね、そちらの、個体だと思います。ただ、ステッチとかもダブルで縫われてて年代が公開当時のものではないんですけれども、このグラフィックもいいと思います。スター・ウォーズ結構派手なプリントが多いのでこれくらいの小さめのプリントもいいんじゃないかなと思います。こちらサイズ XL ありそうですね。僕全然ゆったり着用できます。こちらお値段が12,800円と消費税です。で続きまして、画家ですね。こちらドガのものになります。ジャージースのサイズが XL です。白ボディで、このバレエの練習風景とかを、よく描いてるフランスの、画家なんですけど、こちらも練習風景ですかね。このギアセカンドみたいなポーズをとっております。でこちら、バックプリントも入ってますね。こちらに入ってます。でプリントも大きめですし、ボディのサイズ感も結構大きめでゆったりしていいボディだと思います。僕だとかなり大きめになるボディですね。でこちらコピーライトが下の方に載ってて91年の個体ですね。こちらお値段が29,800円と消費税です。続いてマリリン・モンローですね。こちら、タグは欠損してしまっております。黒のこの、フェード感のある墨黒のボディです。でこちらもコピーライト載ってて、こちら92年ですね。モンローの、花火のプリントがされてます。袖と裾はシングルのステッチですね。こちら古いボディだと思います。サイズもこちらも XL くらいありそうです。僕は全然ゆったり着用できるいいサイズ感ですね。お好きな方多いと思います。お値段が12,800円と消費税です。続いてチャンピオンの、ロン T ですね。こちら90年代ボディでサイズがラージです。こちらグリーンのボディで、フロントは無地で袖にプリントが入ってて、こちらチャンピオンのプリントが入ります。で袖口若干の小穴だったりとありますが、じゃあロン T としてかなり使い勝手いい個体なんじゃないかなと思います。サイズもラージサイズで僕は全然ゆったり着用できるサイズ感です。こちらのロン T がお値段6,800円と消費税ですね。続いてこちら、めちゃめちゃいい T シャツですね。ロン T です。こちらフルーツの90年代サイズが XL ですね。こちらビートルズのフォトが入ってて、こちらコピーライトも、入っております。こちらですね。で、バックにもプリント入ってて、ビートルズ「ヘイジュード」と入ってますね。ヘイジュードのものです。多少ちょっと使用感とか、薄汚れ等ありますが、こちらかなりいいですね。今の季節ですとこのインナー使いしてあげて、中にレイヤードさせてあげてもいいですし、秋口春口、いい気温で着用するとかなりおしゃれなんじゃないかなと思います。こちらビートルズのロン T がお値段29,800円と消費税です。続いてアーミーシャツですね。こちらかなりコンディションいいと思います。サイズがこちら16ハーフですね。アーミーシャツも比較的サイズが小さめのもの14ハーフとか15とか多いんですけど、この16ハーフ、これいいと思います。でワッペンがついてなくて、うちだとこの肩と脇ですね、このダブルの縫製、作りがしっかりしてる縫製のアーミーシャツしか、仕入れをしていないので、こちらも作りがいいのでパッと見で、いいシャツかなと思います。シンプルですが、僕もアーミーシャツ持ってて結構なんだかんだ使い勝手いいと思います。サイズ16ハーフですね。コンディションはかなり綺麗です。お値段が6,800円と消費税ですね。こちらが、古いタイプですね。サイズ表記がこちらラージっていう表記ですね。SML の表記、古い表記です。でこのボタンもですね、この一番上のトップボタン、ここじゃなくてちょっとループカラーっぽいようなちょっと外れた位置にこの年代つきますね。で、こういう感じでこの切り返しが入ってて、カフスが、つかないタイプですね。カフスなしのアーミーシャツです。こちらなかなかこの、形も数少ないのでお探しの方多いと思います。でこちらもラージですね。ミディアムとかじゃなくてラージっていうのもいいと思います。僕だと全然大きいサイズ感で着用できると思います。
ちらの、アーミーシャツもお値段6800円と消費税ですね。続いて、ギャバジンのウエスタンシャツです。こちらかなり年代古いものだと思います。タグがこちらについてて、サイズ表記は、ちょっと見当たらないんですけど、一番上までこのスナップの、ボタンですね。でギャバジンの素材でストライプが入ります。でこちら裾マチ付きですね。ウエスタンのマチ付き、珍しいと思います。で袖のスナップなんですけど、こちら、6つあるうちの、手前3つは、ちゃんとあるんですけど、こちら3つが欠損しちゃってる状態です。逆側も3つ受けが欠損してしまっております。ただこちら、1個でもスナップが残っていれば、カフスとしては機能するんじゃないかなと個人的には思います。サイズあったとしたら、15くらいですかね。自分が気持ちゆったりするくらいのサイズ感で着用できると思います。コンディションもかなり古い年代のものではありますが、着用に響くようなダメージや汚れ等は見受けられないです。こちらお値段が7800円と消費税ですね。続いて無地のスウェットです。こちらラッセルでサイズが XL、 もちろんアメリカ製です。黒で前 V で完全に無地のタイプです。こちらに、ラッセルのちっちゃいタグ、ラッセルこちらに、タグがつくと思うんですが、この辺の黒のアメリカ製の無地、ましてやこの前 V の形とかっていうのはもうこれからどんどん数も減ってくると思いますし、こういうお値段が安いうちに、買っておけばよかったって、思っちゃうようなお品物なんじゃないかなと思います。サイズも XL でいいサイズですね。こちらお値段かなりお安いです。お値段6800円と消費税ですね。続いてこちらは、ラグランスリーブの方ですね。でタルテックスボディの XL、 こちらももちろんアメリカ製でデッドストックの個体です。ちょっとデッドストックの特有の、こういった保管時の、ちょっとシールの汚れのようなものありますが、黒のデッドストックですが生地全然、傷んでないですね。でラグランの形です。こちらもかなりいいと思います。はい、コンディションはデッドストックです。僕が全然ゆったり着用できるサイズ感ですね。デッドストックで7800円と消費税です。続いてラルフローレンのスウェットです。こちらサイズがラージサイズになっております。でネイビーボディで、こちら赤のこの切り返しとかがあったり、このポニーの赤ワンポイントいいと思います。でこちらもざっくりコンディションはかなり綺麗ですね。サイズラージですが実寸で XL くらいあると思います。僕かなり大きく着用できそうです。こちらお値段が6800円と消費税ですね。続きまして、こちらはイエローの個体です。同じくサイズがラージサイズになっております。でネイビーのポニーですね。これもいい色です。1枚でさらっと、春先とかに、着た1着かなと思います。サイズラージですがこちらも比較的大きめですね。僕はダボっと着用できるかなと思います。お値段の方が、こちらも6800円と消費税です。続いてナイキのフルジップパーカーですね。こちらコンタグです。80年代のサイズが LL 表記ですね。ラージ表記ということですかね。グレーでこのネイビーの切り返しでフロントにナイキのマークがつきます。でフーディーですね。フルジップパーカー、こういうのも、持っておくと、さらっと、ちょっと夜、散歩に行きたい時とか便利なんじゃないかなと思います。サイズ、ラージサイズ、僕結構大きめにゆったり着用できるのかなと思いますね。XL ってことですかね。お値段がこちら、7800円と消費税です。でこちらも、パーカーですね。ラッセルのサイズが XL でアメリカ製です。こちらもフーディーなんですが、こちらツートーンのカラーリングになっております。ネイビーと、グリーンですね。でフードの裏もグリーンになってて、いい色味だと思います。でこちらラッセルのタグつきますね。こちらも完全に無地のタイプです。使い勝手はこちらもかなりいいんじゃないかなと思います。サイズも僕はダボっと着用できるいいサイズ感です。ツートーンこちらもいいんじゃないかなと思います。お値段も安いです。6800円と消費税です。続いてチャンピオンボディですね。こちら90年代の 2XL いいサイズだと思います。で前 V で、スクリプトロゴや C マークが入らない無地のタイプです。これもかなりいいですね。で C マークが袖口につきます。でこちらも、使用感自体は全然ありますが、ざっくりコンディションはいいと思います。リブも伸びきってないですし、リバースリーブだと 2XL とか大きすぎてちょっと敬遠しちゃう方いると思うんですが、この形だと 2XL でも、背の高い方とかであればある程度いい形でゆったり着用できるんじゃないかなと思いますね。
こちらお値段が7800円と消費税です。続いてヴィンテージスウェットを紹介させていただきます。こちらシアーズの60年代頃ですかね。サイズがラージ表記です。でこちらのジップがつく、フルジップの、タイプですね。でこちらポケットがセパレートのポケットです。60年代頃の個体だと思うんですが、ボディの色味もかなりいいですし、ディティールのポケットがセパレートっていうところも含めて、かなりヴィンテージとかお好きな方に、刺さるアイテムなんじゃないかなと思います。サイズがちょっと L 表記ではあるんですが、ちょっと縮んじゃってますね。僕がジャストサイズくらいになるサイズじゃないかなと思います。ただこちら女性の方とかサイズハマる方が着用してたかなりおしゃれなヴィンテージセットだと思います。こちらお値段が12,800円と消費税です。で続いてウールの、セーターですね。こちらのタグがつきます。フィッシャーマンでサイズが、どちらですかね。サイズ表記がこちらです。すいません XL 表記ですかね。ちょっと見づらいんですけど XL です。で、緑と、深いネイビーですかねの、カラーになっております。でこちらも目立つようなダメージや汚れとかもなくて、かなりコンディション綺麗だと思います。で、この辺も、ちょっと今日も僕もそうなんですけど、ちょっとボロボロのデニムとかと合わせてあげて、この綺麗めなセーターとかと合わせてバランスとか取ってあげても、おしゃれなんじゃないかなと僕は思っております。こちらお値段が7800円と消費税です。続いてリバースウィーブを紹介させていただきます。こちら緑の目なしです。サイズが XL ですね。目なしのパターンお探しの方多いと思います。ただこちら、コンディションがですねちょっと汚れとか、ダメージとかが全体的にポツポツあって、でボディ自体も結構フェードしてる個体なので、こういった雰囲気とかお好きな方に、かなりおすすめの一着です。袖にはこちら C マーク、ちゃんと残ってますね。サイズも XL で、需要の多いサイズだと思います。僕はゆったり着用できますね。お値段が12,800円と消費税です。続いてプリントものです。こちらもちょっと首元ポツポツダメージきてますが、90年代でサイズが XL です。でラバープリントが2段ですね。こういったポツポツとしたダメージはありますが、着用に響くような汚れとかダメージは一切ないですね。こちらも XL です。9800円と消費税ですね。続いて NFL ですね。遊歩道店からです。サイズが XL でこちらアメリカ製ですね。チームものやっぱりメキシコ製とかで数が多いのでアメリカ製いいと思います。こちらラバーでプリントが3段で入って、こちらにも NFL のタグがつきますね。プロラインのタグがつきます。でこれコンディションはかなりいいですね。サイズも XL です。こちらお値段が12,800円と消費税です。続いてこちら、トリコのミディアムですね。これコンディション、ボディのコンディションかなりいいと思います。でブルックリンバスケットボール白ボディですね。ラバープリントで入ってます。この、ゴールしてるプリントもいいと思います。ちょっと1点ですね、ポツッとシミ汚れがあります。この辺も、そこまで気にならない方とか多くいらっしゃると思うのでおすすめです。サイズミディアムサイズで僕が、結構いいサイズ感で着用できるかなと思います。こちらお値段が15,800円と消費税です。で続きましてこちらですね。サイズがこちらも XL のアメリカ製です。でブルズの T シャツですね。ちょっと1点こういった箇所にダメージがあったり等はしますが、これもかなり人気なチームだと思います。後ろは目立つようなダメージ等は見受けられないですね。これも XL の表記です。いいサイズだと思います。お値段がこちら15,800円と消費税です。続いて赤ですね。こちらコンディションはかなりいいと思います。サイズが XL です。で赤ボディでラバープリントが1段なんですが、もう、ボディかなりもう肉厚でまだ、ふわふわしてます。リブも全然伸びきってないですし、コンディションはかなり綺麗なんじゃないかなと思います。サイズも XL ですね。いいサイズだと思います。こちら、お値段の方が12,800円と消費税です。続いてレトロ X のチャコールを紹介いたします。タグがこちらですね。雪なしのタグです。でサイズ表記がラージサイズになっております。でこちら裏地がこっちの古いタイプですね。なのでこの PF のタグもつきます。こちらもちょっとかすれちゃってて読みづらくなっちゃってるんですけど、93年ですかね
の個体なんじゃないかなと思います。チャコールとこのネイビーの、パイピングですね。古い個体ではあるんですが、まだ、フリース完全に潰れちゃってるわけではないので、まだまだ着用できるかなと思います。ちょっと左袖の部分、1箇所硬くなっちゃってる箇所があります。ただ雪なしのこのレッドレックス、これ古い、個体でお探しの方にはおすすめです。サイズもラージサイズで、結構ゆったり着用できるいいサイズ感なんじゃないかなと思います。こちらの方でお値段が29,800円と消費税です。続いてナイロンの、プルオーバーですね。こちらタグがついております。こちらサイズが XL ですね。こちらカリフォルニアと入っております。でネイビーで、このジップの部分が白でタロンジップがついてますね。年代でいうと70年代頃だと思います。でこのサイドのディティールも、ちょっと気が利いてるデザインでかっこいいと思います。でワッペンだったり刺繍だったり、そういったものは入ってなくて完全に無地、かなり使い勝手がいい個体だと思うんですよね。ナイキとかアディダスのナイロンももちろんいいんですけど、こういうちょっと古い、ナイロンのプルオーバーとかかなりいいんじゃないかなと思います。身幅もしっかりあって着丈も長すぎないです。着用時のシルエットもかなりいいと思います。こちらお値段が、6,800円と消費税です。続いてラングラーのランチコートですね。こちらサイズが XL のサイズになっております。こちらも70年代頃の、個体ですかね。まだまだデニムの色もいいですし、こちらボアの状態もまだまだいいって言っちゃっていいんじゃないかなと思います。肩の部分に1点、こういった箇所シミ汚れありますが、ここだと、そこまで目立たないかなと思います。位置も全然目立たないですね。リーバイスのボアジャケットとかもいいんですけど、こちらラングラーの、このランチコート襟もでかくて、この、長めな丈、かなりスタイリッシュで着るとかっこいいと思います。かなりおすすめです。XL なのでサイズ背の高い方かなりおすすめです。お値段が15,800円と消費税ですね。続きましてボーイズのジージャンになります。こちらパッチも、ついていて、ちょっと品番とかサイズとかは読めなくなっちゃってるんですが、こちら70505タイプの個体ですねのボーイズって感じです。で赤タブしっかりビッグ E のタブがついておりますね。嬉しいと思います。でこのボーイズのこのタイプで、スナップ止めのタイプじゃなくて、このしっかり掛けボタンのディティールです。これもいいと思いますね。嬉しいと思います。で後ろが、こういった感じでちょっとワッペンの跡とかもありますが、この辺は、ちょっとこのヴィンテージの、なんていうんですかね、この一点物として、なかなか個体数とかも多くないですし、そこまで気になる方も多くはないんじゃないかなと思います。で、こういった感じで蜂の巣とかもうっすら入ってて、お子さんにいい色のジージャンを着させてあげたいと思う方にはかなりおすすめです。キッズサイズなのでウェブストアの方で詳しい実質の方載せさせていただきます。お値段が12,800円と消費税です。続きましてスペシャルスニーカーを1足紹介させていただきます。こちらコンバースのジャックスターですね。こちらインソール、この色違いの70年代のインソール当然入ってます。でこちら、ヒールパッチもこちらのヒールパッチですね。でメイドイン USA の表記もしっかり、読めます。でこちら、もうほんとビユーズドくらいのミントコンディションの個体です。ちょっとこのスウェードの部分にシミ汚れとあったり、ソールの部分ですね、若干のすり減りがあるくらいです。もうパッと見デッドストックなんじゃないかなって思うくらいコンディションはかなり綺麗です。でサイズもゴールデンサイズです。9ハーフですね。いいサイズだと思います。でちょっとかかとの部分ですね、こちら経年の、ちょっとコンディションが1箇所割れちゃってるくらいですが、こちらもそこまで気にならないんじゃないかなと思います。ジャックスターで、このコンディションです。でサイズも9ハーフ、お探しの方には、ぜひ行ってほしい一足かなと思います。こちらお値段の方が198,000円と消費税です。続きましてパンツ類紹介させていただきます。まずはじめにリーバイスの519を紹介させていただきます。じゃあジップが YKK のジップ使われていますね。でこのベージュの色味で、コーデュロイ結構、履いていたんだと思います。このヒゲのあたりじゃないですけど、このコーデュロイの部分が擦れて、こういう感じでちょっとデニムの色落ちのような感じになるんですよ。かなり履き込むとコーデュロイってこういう風になるんですけど、
これかなり履き込んでるいい一本なんじゃないかなと思います。コンディションのいいコーデュロイのパンツお好きな方もちろん多いと思います。僕も、コンディションいいのは好きなんですけど、ここまで、履かれてるコーデュロイのパンツっていうのはこれもこれですごくかっこいいんじゃないかなと思います。でじゃあ実寸がウエスト31インチのレングスも31インチですね。サイズハマる方おすすめです。お値段6800円と消費税です。続きましてこちらもコーデュロイパンツなんですが、こちら色味がネイビーですね。でジップがこちらのジップがついております。で、こちらもうこのタグの感じもう全然使用感も少ない個体だと思います。デッドストックに近い、個体だと思うんですけど、もうコーデュロイの光沢もすごくあります。これはもう長く履いていける一本なんじゃないかなと思います。でこちら実寸がウエスト33インチのレングスが35インチですね。ちょっとレングスが長めなので、ロールアップして履いていただいてももちろんいいですし、このコンディションなんで、レングス上げちゃってもいいと思います。こちらこういうのパンツで、お値段が6800円と消費税です。すごいいい色だと思います。で続きましてスノーカモパンツですね。こちらタグがつきます。スモールショートですね。一番いい、こちらサイズでございます。で90年の個体ですね。でこちらデッドストックのコンディションです。なのでちょっと保管時の、黒いシミ汚れ等あったりするんですが、この辺は、洗っていただければ全然、落ちるんじゃないかなと思いますね。スノーカモパンツも、去年の夏頃、すぐ売れてしまって、大量に入荷してたやつもすぐなくなってしまいました。このスモールなんですけど実寸全然ウエスト36くらいの方でも余裕で履けますし、ショートなんですけど全然30インチくらいあるので、これくらいのサイズが一番いいサイズなんじゃないかなと思います。お値段の方がこちら6800円と消費税です。続いて4号カーキですね。こちらがニッパチ31表記の個体になります。でもう4号カーキなので、こちらもうサイドもこのダブルの縫製になってますね。このパッと見で古いって分かるチノパンもいいと思います。もちろんベルトループも古いですし、細いですし、でダメージもそんなにダメージっていうダメージは多くなくて、多少の焼け感だったり、使用感はありますが、裾部分も全然、多少のほつれくらいですかね。でこちら実寸がかなり、細めのパンツになっております。ウエスト26インチのレングスが29インチですね。ただ股上結構、深いので普段28、27インチくらいでパンツを履かれている方だったら26インチ入る方もいらっしゃるんじゃないかなと思います。結構僕でジャストサイズくらいのサイズ感です。じゃあお値段が12,800円と消費税です。続いてベン・デイビスのブラックですね。こちらもお探しの方多いんじゃないかなと思います。ジップがこちらのジップがついていて、やっぱディッキーズもいいんですけど、このポケットの形だったりなんかちょっとベン・デイビスを、履いている方がなんか一瞬おってなるような感じありますね。でこちら裾がレングス上がっちゃっているんですが、かなり短く上がっているので、ソックスとか見せてあげて下バンズ履いてあげてももちろんいいですし、ちょっと履き方、結構いろいろあって、これはこれでいい一本なんじゃないかなと思います。実寸がこちらウエスト30インチのレングスが27インチくらいですね。ちょっと僕でも、こういう感じで、レングスが、足りないんですけど、ソックスとか見せていただいたりハイカットのスニーカーとか合わせて履いてあげてください。お値段がこちら7800円と消費税です。続きまして、こちら501の先染めのブラックですね。こちら501で、先染めの色味なのでこの裏地はこの白いタイプですね。でパッチも残っております。ウエスト36インチのレングスが32インチですね。タブもしっかり残っております。やっぱり後染めより先染めで、探してるっていう方もかなり多くいらっしゃるかなと思うんですが、こちらウエストも、しっかり大きめのサイズ感です。実寸がウエスト35インチのレングスは32インチですね。もちろんロールアップしていただいてももちろんかっこいいですし、サイズハマる方いればもちろんおすすめです。501ブラック、お値段が9800円と消費税です。続いてこちらは、後染めのタイプですね。501の
3434表記になります。こちらもアメリカ製です。で赤タブもしっかり残ってます。でこちら、フェード感、かなりいいですね。で501なんですが、このタイプの色の、フロントもカッパーになるタイプですね。で、こちら実寸がウエスト34インチのレングスも34インチです。こちらも、ロールアップしていただいてもいいですし、ちょっと長い部分は、カットオフしちゃってもかっこいいんじゃないかなと思います。これもいいフェード感ですね。お値段が12,800円と消費税です。続いて501の、こちら青いタイプですね。こちら3030表記です。細身の男性とかかなりハマる方多いと思います。しっかりアメリカ製で、まだまだこの毛羽立ちも残っているようなミントコンディションですね。なのでコンディションは、特に言うことないかなと思います。実寸がウエスト30インチのレングスが28インチですね。ちょっとレングス縮んじゃってる個体なので、こちらもサイズハマる方かなり多くいらっしゃるんじゃないかなと思います。お値段が9800円と消費税です。で、こちらも細身で先ほどのものより、1割程度色が濃い個体かなと思います。こちらも501でパッチが、ニッパチ30表記ですね。普段僕デニム選ぶときこのニッパチ30表記の、個体で買うことが多いです。で赤タブも残ってますね。で、こちらもしっかり毛羽立ってて色味も、まだまだ濃いのかなと思います。でレングスもオリジナルレングスで、ちょっと裾の部分に、ブリーチ飛びっていうんですかね、ちょっと白っぽくなっちゃってる箇所が、両足ともあります。でこちら実寸がウエスト28インチのレングスが29インチですね。僕でジャストサイズのサイズ感になっております。こちらもコンディションもいいですし、細身の男性とかで、サイズ、ジャストサイズなかなか出てこないと思います。これ、おすすめです。お値段が15,800円と消費税です。続いてヴィンテージデニムを紹介させていただきます。リーバイスの501の66前期ですね。色味かなりいいと思います。でパッチも残ってるんですね。こちら、ウエストが30表記でレングスが34表記になっております。で赤タブスモール E でポケット裏はチェーンシングルステッチですね。シングルです。でしっかり縦落ちも入っててひげも濃淡もあって、このペンキ飛びだったりこういうちょっと雑なリペアとかも、雰囲気あってかっこいいと思います。ポケットの入り口のほつれだったり膝の部分のちょっとした小穴等はありますが、まだまだ履いていけるコンディションだと思います。レングスも、ほつれちゃってる部分ありますがオリジナルのチェーンステッチです。逆足の部分もですねちょっとステッチの、抜けがありますがオリジナルのレングスになっております。で、裏面ですね。裏面も、かなり綺麗に縦落ち入っている個体です。いい縦落ち入っていると思います。かなりいい色です。で実寸がこちらウエスト29インチのレングスが31インチですね。僕だとちょっと、長いレングスにはなっているんですが、女性の方とかがヒールで合わせてあげたりとかしてもかなりかっこいいと思います。お値段がこちら、45,800円と消費税です。続きまして501の、こちらビッグ E ですね。こちら501の、赤タブはちょっと見えづらくなっちゃってはいるんですが、こちらビッグ E です。もう当然ポケット裏はシングルステッチですね。でボタン裏はこちら、6番のボタンがついております。こちらビッグ E なのでこちら耳裏が、こちら両方ともシングルの構成になっております。赤タブはちょっともう表記見えないんですがビッグ E ですね。でこちらもポケットの入り口部分にちょっとほつれがあってそちらがリペア施されております。で股部分も多少のすれがありますが、全然まだまだ履いていけるコンディションかなと思います。色味もうっすらひげが入ってて濃淡の出方がかなり綺麗でこれもかっこいいと思います。でリペアが、結構しっかり頑丈に咲いている個体ですね。こちらは、右足も、左足もリペアが頑丈に入っています。で後ろ部分もちょっとこの辺にリペアがあったりとはしますが、全体的にこの濃淡も出てるようないい色の落ち方をしている一本じゃないかなと思います。でこちらはサイズがかなりいいですね。ウエストが33インチのレングスが29インチです。かなりゴールデンサイズの一本なんじゃないかなと思います。
コンディションがいい個体、マッコンの個体とかもちろんいいんですけど、この辺のビッグ E も、お値段比較的お安めなのでおすすめの1本です。お値段がこちらビッグ E で49,800円と消費税です。続きまして、こちらですね、501のビッグ E になっております。こちら501のパッチも残ってますね。ちょっと表記は読めなくなっちゃってますが、パッチ残っております。で、赤タブ、こちらもちょっと表記見えないんですけど、ポケット裏シングルステッチで、こちらウエストがシングルの縫製になっているので間違いなくビッグ E ですね。トップボタンも、ちょっと表記見えないんですが、古い方の、トップボタン使われていると思います。で、こちらもですね、濃淡の出方かなり、いい出方してると思います。ひげもしっかり入ってて、裾の部分まだまだ色は濃いですね。残念ながら、レングスは上がっている個体なんですが、チェーンステッチで上がっているので、これからどんどん当たりは出てきてくれるんじゃないかなと思います。で、裏面もビッグ E らしい、ちょっと粗いような縦落ちが入っていたり、このポケット口も、穴が開いちゃってた部分をこちらも頑丈に直してあるので、これからポケットに穴が開いてくることはこっちがないんじゃないかなと思います。で、ちょっとかかと部分ですね、色が薄くなってる部分はありますが、こちらもダメージはまだないので大丈夫だと思います。で、こちら実寸がウエストが32インチでレングスが31インチですね。これも細身の男性だったり、ちょっと大きめに履いてもいいですし、サイズがジャストサイズでハマる方も、多くいらっしゃるんじゃないかなと思います。これかなりいい色ですね。501ビッグ E の60年代ですね、初期のタイプです。お値段の方が、こちら59,800円と消費税です。